時代遅れ感が強い AAV7、新型水陸両用装甲車はどうなってる？今回は、陸上自衛隊の水陸機動団が採用した AAV7 とその後継についてです。戦闘上陸大隊向けに導入した AAV7 ですが、導入した正式な型番は AAVR7A1RAM-RS という型番になります。A1 型の第2次改修型となります。AAV7 シリーズの最初の採用は1972年となります。50年近く前です。自衛隊が導入した A1RAM-RS という第2次改修型も1998年に登場した型番で、すでに20年以上経っています。導入した時点でかなり旧式化しており、米軍は後継を選定中でした。そういう意味では、他に選択肢がなかったのでしょうね。タイミングが悪すぎでした。AAVR7A1RAM-RS は、すでに生産も打ち切られていたため、再度製造ラインを構築する必要があり、導入には1両あたり7億円以上の費用がかかっています。通常装甲車は1億円から2億円程度が世界の趨勢ですので、早期式、水陸両用であることを考えても非常に高価でしたが、選択肢がないのであれば致し方なかったのでしょうかね。米海兵隊から指導を受けつつ、共同作戦も視野に入れた部隊の編成を行うには仕方なかったのだと思います。AAV7 の導入についてはいろいろ議論もあったのでしょうが、米海兵隊においての最大の課題は防御力の弱さです。これはそのまま自衛隊の課題にもなるでしょう。AAV7 はアルミ合金製で、装甲は45ミリ程度となりますので、300メートル以内であれば対物ライフルでも貫通されるでしょう。そのため、装甲装甲として EAAK と呼ばれる受動装甲が車体側面に導入されています。受動装甲とは動かない装甲のことで、反応装甲の逆です。EAAK は NATO の軽装甲車保護のスタッグ規格では、レベル4、5、6に対応可能となっております。レベル4、5、6ですと、500メートルの射距離から30ミリ機関砲の APF-SDS 弾の直撃に耐えられ、155ミリ榴弾砲の榴弾が10メートルで炸裂した場合の破片、10kg の爆薬に耐えられるとされています。しかし、携行型の対戦車ロケットや対戦車ミサイルのタンデムヒート弾、戦車砲であれば、装甲はまず間違いなく抜かれます。耐えられません。このため、上陸後に内陸へ侵攻する際に、装甲車両として歩兵の輸送、支援に回るのもなかなかに厳しい状況であるようです。双輪式装甲車のように瞬時にハンドル操作で回避起動できるのであればまだしも、早期式なので、そのような瞬間的な高機動は難しく、狙われるとかなり厳しいと思われます。APS、アクティブボードシステムが装備できれば、生存性が上がるでしょうけど、浮力が犠牲になります。近年は、歩兵の携行型対戦車兵器は進化しており、対戦車兵器であれば、どれを被弾しても大きな被害が出てしまいます。水陸両用車ですので、浮力を維持しながら防御力を強化するのは並大抵のことではないでしょう。そのため、脆弱性を克服しつつ、機動力も向上させるため、2000年代から米海兵隊の後継水陸両用装甲車 EFV 開発計画が始まります。しかし、海兵隊の要求仕様を満たせず、2011年に一旦キャンセルとなり、再度基準を見直して選定が始まります。自衛隊の導入検討開始が2012年あたりであり、導入決定、予算計上が2013年ですので、海兵隊の EFV は中止、AAV7SU は開発中ということで、AAV7A1 しか選択肢がなかったわけです。あんな古臭いのを7億も出して買ってという批判もかなりあったようですけど、CCP の台頭は急速であり、かつ、
2010年に起きた漁船衝突事件などで、日中関係が急速に悪化した時期で、急ぐ必要があったので、最善だったのではないでしょうか。米海兵隊は、次の後継車両が決まるまでのつなぎとして、AAV7SU の導入を進め、2016年に最初の10両が納入されております。SU はセラミック受動装甲板を備えています。AAV7A1 は波型の EAA-K 増加装甲をつけていたのですが、SU からはより防御力が高く、浮力もあるセラミック装甲板に切り替わります。重量は増えますので、エンジンも 1.5 倍以上の性能に強化されます。写真を見ての通り、見た目も大きく変わっています。別物の車両かと思うくらい幅広になって、かなりずんぐりになっています。SU とは、サバイバビリティアップグレードの略で、生存性向上型という意味になります。海兵隊が AAV7 の防御力向上、生存性向上に不信しているのがわかります。AAV7 の後継がなかなか決まらない原因は、陸上用車両に比べて、水陸両用は需要量が少なく、メーカーとしては、あまり積極的に投資できないという背景があるようです。陸上用で、水陸両用も可能という程度の要望であれば良いのでしょうが、海上での航行能力と着上陸作戦での運用に耐えられるとなると、専用にならざるを得ず、需要が少なく単価も上がるのでしょうね。米海兵隊は、後継として、早期式の採用を模索しておりますが、双輪式も初めて採用を決定し、こちらは、イタリア製とシンガポール製の車両が最終候補に選ばれておりましたが、イタリア製に決定しました。先行して双輪式が採用され、200両強が米海兵隊に導入される予定です。2020年1月より部隊配備が始まっています。最初の配備部隊は海兵第1師団です。沖縄の第3海兵師団には2023年までに配備される予定です。双輪式の最終候補の中から選ばれたのは、イタリア製で、BAE システムズとイベコ社の合同チームが提案したスーパー AV、8輪水陸両用装甲車でした。8輪装甲車ですので、路上での最高速度は 96km/h と、AAV7 の 72km/h から高速になっていますが、水上速度は時速6ノット弱、11km/h 程度と、AAV7 の7ノットより1割強遅くなっています。搭乗できる兵員も乗員3名は変わりませんが、輸送人員は21名から13名に大幅に減少しています。その分、防御力、生存性は大きく向上しており、乗り心地もかなり改善されているようです。MRAP と同等の地雷や IED に耐えられる仕様になっています。また、16名の乗組員が2日間生存するための水や食料などの物資も同時に搭載可能となっています。もともと、海上で水上走行するためというより、河川での渡河を目的とした水陸両用車を改良した車両なので、水上速度が高くないのは致し方なかったのでしょう。陸上での運用に主眼が置かれているので、AAV7 より防御力はかなり強化されています。しかし、海兵隊の本命は、早期式の水陸両用装甲車であり、これについては、米国のゼネラルダイナミクスランドシステム、BAE システムズの双方が、三菱と連携し、MAV 三菱強襲揚陸装甲車を押そうとしているようです。MAV の売りは何といっても、水上での速力が時速 40km 程度と、従来の3倍から4倍の高速であることです。これは、敵が攻撃しやすく、反撃しにくい水上にいる時間が、従来の3分の1から4分の1になるわけで、非常に大きなメリットです。また、三菱が持つ、軽くて高性能な防弾技術なども注目されているようです。一丸式で培った、軽量で頑丈な防弾板などが欲しいのでしょうかね。将来、もしかしたら、日本製の強襲揚陸装甲車が世界標準になるかもしれないですね。
日米同時採用とかもあるかもしれません。そうなると、量産効果で調達費用も下がるでしょうね。楽しみです。ご視聴ありがとうございます。今回の新防衛研究チャンネルはいかがでしたでしょうか。今後とも新防衛研究チャンネルをよろしくお願いいたします。コメントやチャンネル登録もどしどしお待ちしております。次回もお楽しみに。Thank you for viewing. See you next time. Bye bye.